皆さんこんにちは。今更チャンネルの春菜です。いつも動画を見てくださって本当にありがとうございます。今回は私が8月9月に買って本当に良かったアイテムを全部で8点ご紹介していきたいと思います。世間はアップルの新製品がいろいろ発売されて盛り上がってるかなと思うんですけど、私はいつも通り本当に今更なアイテムを取り揃えております取り揃えて8月に引っ越しをしたこともあって、割とガジェット系というよりは今回家具家電とかがちょっと多くなるかなと思っておりますが、本当に私がお気に入りで生活を豊かにしてくれているアイテムばかりなので、最後まで見ていただけたらとっても嬉しいです。それでは早速動画スタート。まず1つ目が、これはボイシーでもご紹介してたくさんの方購入してくださってるんですけど、こちらです。じゃん。シャオミの MI スマートバンドの6のブラックを購入しました。で、私がこれ購入したきっかけはサウナなんですよ。もう皆さん最近はご存知の通り、サウナに毎日のように行きまくっている状態なんですけど、やっぱり凝り性っていうのもあって、いろいろサウナアイテムっていうのを取り揃えているところで、その中で買ったアイテムの一つになっております。で、私はサウナ目的で買ったんですけど、スマートウォッチは試してみたいけど Apple Watch はちょっと高いしなっていう方、結構視聴者さんで多いと思うので、そういう方にもすごくおすすめのアイテムなので、ちょっと簡単にご紹介させてください。私がサウナで使いたいって思った目的は2つで、1つは時間を見たい、もう本当に時計としての役割ですね。サウナって時計あったりテレビあったりするんですけど、場所によってそれがなかったり、あとは座る場所によっては見づらかったりっていうのがあるので、時間をいつでも確認したいっていうことと、あとは心拍数をサウナで測りたいっていう目的があって、これが一番大きくて購入しました。そのサウナによくどれぐらい入るんですかっていうふうに言われるんですけど、やっぱり場所によって温度も違ったり、あと体調によっても結構その日どれぐらい入った方が心拍数が上がるのかって分かりづらいんですよね。このスマートウォッチは心拍数を測ってくれる機能があります。なのでこれをつけて入ると、だいたい私は運動して心拍数上がった時が140から150ぐらいの心拍数なので、サウナ入っててそれぐらいの心拍数になったら1分ぐらい我慢して出るみたいな感じでルーティンにしていると、すごくよく整うということで、心拍数をこれで測りたいっていうのが目的でした。このバンドすごくその見た目も私は気に入っていて、Apple Watch に比べると結構細長い本体になっています。で、つけてることを忘れるくらいの軽さなんですね。で、バンドは見た通りブラックなんですけど、シリコンバンドです。で、結構コシがあって柔らかくて、すごくつけ心地がいいところも気に入っています。で、この背面のところにセンサーがついているので、ここで心拍数とか、あと他にはストレス値のモニタリングとかもできたりします。で、充電は専用のマグネットのケーブルがついてくるので、それで行うんですけど、だいたい2時間ぐらいでフル充電が可能になっています。で、私は主に心拍数測るために使ってるんですけど、他にも健康チェックとか、あとそのスポーツシーンでのログを残したいっていう方にはすごくおすすめで、そういう機能が結構揃ってます。専用のアプリ、私はこの ZEP Life っていうアプリを使っているんですけど、これでスマホでログを確認することができて、この睡眠のモニタリングだったりとか、ストレスチェックのモニタリングだったりとか、あとはちょっと少ないですけど、やっぱりアプリの通知とか、あと電話の通知、スマホと連携することで通知させることもできたり、私が大好きなポモドーロタイマーとかも入ってたりするので、結構本当にこれ一つあればいろんなことができるかなと思っておすすめしております。あとバッテリーの持ちは本当にもうアップルウォッチとは比べ物にならないぐらい良くて、丸1日使用してもだいたい 15% ぐらいしか減らないんですよ。で、私の場合はサウナの時だけなので、本当に2週間ぐらいに1回一応充電しておくぐらいの感じで、全くストレスなく使えています。ぜひスマートウォッチ使ってみたいって思ってた方、よかったらチェックしてみてください。はい、続いてがこちらです。じゃん。すごいちっちゃいんですけど、こちらのマグネットクリップ、ケーブルクリップですね。ちょっと新しいものを購入しました。これがめちゃくちゃ便利で気に入っております。これはこういう磁石型になっているケーブルクリップ
なんですよ。で、私はケーブルクリップはずっと革製のものを使っていたんですが、やっぱり長いケーブルをまとめたりするとちょっと長さが足りなくって止めきれないっていうことがよくあって、でシンプルで使いやすいケーブルクリップないかなっていうふうに探していて、楽天ルームの方でこれが紹介されているのを見つけました。でこちらは全部で10個入っていて1980円という価格です。で色がブラックとグレーと明るめのブルーとくすみブルーの4色入っていました。でこれの何が便利かっていうと、まず一つはマグネット素材なのでピタッて止まってくれるっていうのもすごく便利ですし、あとはシリコン素材なのですごくよく伸びるんですよね。こんな感じで普段だと7ミリぐらいなんですけど、これが16ミリぐらいまで伸びます。なのでさっき言ってたちょっと分厚くなっちゃったコード類とかもその時に長さをビヨーンって伸ばして止めることができるっていうので、そのケーブルの分厚さによって生まれるストレスっていうのからすごく解放されました。なんか他にもこれをマネークリップみたいにしてお札挟んで使ったりとか、こうやって鍵とかをかけて冷蔵庫とかにピタッて貼ったりとか、本当にいろんな用途で使えるアイテムになっておりますので、これはすごく最近買ってよかったアイテムです。よかったらチェックしてみてください。はい、続いてがこちら、じゃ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 ーん、こちらのソファーです。これはローヤっていう家具の通販サイト、ショッピングサイトですね。で42,990円で購入をしました。ちょっと前の家にはソファーは置いてなかったんですけど、やっぱり在宅とかの日が増えて、家の中でもちゃんとリラックスする環境を作りたいなって思ってたので、一番にソファーを買いました。ちなみにこの下に敷いてるラグもね、ローヤで買いました。ふわふわで気持ちいいです。でこのソファー幅が135センチなので、本当に大人が2人横に座れるぐらいのサイズ感になっています。コンパクトなサイズ感かなとは思うんですけど、結構大きくてすごいリラックスできたり思いっきり寝れたりすると、私の場合完全にソファーで寝落ちする未来が見えておりましたので、逆にこれぐらいのコンパクトさの方が在宅勤務で疲れた時に休憩したり、ちょっと夜寝る前に作業したり、そういう時に使いやすいなと思ってこのサイズにしました。で色がこのグレーとピンクがあったんですけど、私は部屋をこれから白とグレーを基調の部屋を作っていきたいなと思っているので、迷わずグレーを選びました。でこれなんといっても触り心地がとっても気持ちいいんですよ。なんかベロア生地みたいになってるんですけど、もうすべすべ、本当座りながらいつも気持ちいい生地だなってやりたくなる、やってるぐらい、この生地が気持ちよくて座り心地最高っていうところがお気に入りのポイントです。でこれ直置きのタイプではなくて足ついてるタイプなんですけど、ここがちょっとね、このゴールドの色味が入っていて、それもさりげなくってちょっと高級感を出してくれるっていうところもお気に入りです。結構コンパクトなソファーではあるので、一人暮らしの方とか、二人暮らしの方とかで検討されている方にはすごくおすすめです。リンク貼っておくのでよかったらチェックしてみてください。続いてまだまだ家具が続きます。それがこちらの物干し竿です。でこれちょっとパッと見あんまり分かんないと思うんですけど、こんなコンパクトなんですけど、こうやって開いて、でこんな感じとかでお洋服を干すことができるというアイテムです。で前のお家はベランダがなかったので物干し竿って使ってなかったんですけど、今のお家はすごく日当たりのいいベランダがあるので、ちょっと洗濯物をお日様に当てたい時とかはベランダに干したいなって思って、で物干し竿ってなんか私ガバッて開いた X になるみたいなのとか、結構そういうのをイメージしてたんですけど、結構調べてみたら可愛いのが出てきて楽天で購入をしました。でこれ珍しいのが、さっきみたいに使わない時はすごくコンパクトにして置いておくことができて、なんか屏風型になってるんですよ。こういう
じゃん。なんか分かりづらい、奥行きとかが分かりづらくて伝わりづらいんですけど、こういう風に Z 型みたいにしていっぱいハンガーで服かけたりもできるし、結構これフレームが360度回転してくれるので、なんか例えばお部屋の隅にこうやって見えるかな、なんか L 型にして隅に置いておく伝わらないかなみたいなのもできるし、なんかこうやってコの字型みたいにして洗濯機の脇とかに置くこともできるし、こう三角形とかにしてまさにこうコートとかかけるように使ったりとか、本当お部屋とかベランダのレイアウトに合わせて自由自在に使えるっていうのが気に入ってます。でここにタオルをかける用のところもついてるので、本当一人暮らしだったらこれ1個あったらこう家の中でお部屋干しする時もベランダで干す時にも使えるかなと思ってすごく気に入ってます。で色はブラックとホワイトがあるんですけど、私はその白とグレーを基調にしていきたいっていうのでホワイト買いました。でもブラックもすごくかっこよくて、気になります。で値段も2980円と結構お求めやすい価格なので、ぜひぜひチェックしていただけたら嬉しいなと思います。はい、こんな感じでいろいろ使えますはい、続いてがこちらです。じゃん。これこの間の Vlog でもご紹介したんですけど、キントーのウォーターボトルです。これすっごく気に入って毎日愛用しています。この間ちょっとまたフィットネスジムに契約をしたんですけど、その時に体の水分量を測ってもらったらめちゃくちゃ少ないよって指摘されて、でそうバタバタするとどうしてもお水が飲めなくなっちゃうっていうのがあって、ちゃんと水分取らなきゃなとかって思って、そんな時にインスタ見てたら、前回パーソナルカラーで一緒にコラボ動画を撮影したひろみさんがお水飲むの大事だよっていうのと、このボトルを勧めてたのを見てもう即購入をしました。まず見た目が可愛くってですね、これをカバンに入れてるだけでテンションが上がります。この無駄な装飾が一切ない透明のボトルで、こうちょっとガラスのような透明感、こうプラスチックなんでもちろん割れたりしないんですけど、ガラスのような透明感ですごくお水も透き通って綺麗に見えますよね。でこれ飲み口もすごく大きめなんですよ。であとはこの蓋のところにこうハンドルがついてるんですよね。これが思った以上に便利でございまして、なんか私仕事の時とかやっぱり会議室移動したりとか書類とかパソコンとかわーって持ってて、これだったらこうやってこうハンドルで持った状態でこうパソコンとか書類とかも持ち歩けるっていうのがこう思った以上に本当に持ち運びしやすいっていう意味ですごくお仕事の時に使いやすいなって思ってます。で私はクリアにしたんですけど、ちょっと茶色っぽいアンバーっていうのとグレーっぽいスモーキーっていう色味もあって、どれも全部可愛いのでちょっと気になってたりします。よかったらチェックしてみてください。はい、続いてがこちらのスパバッグですちょっとこれマニアックというか、一般受けしないかもしれないから紹介するのどうしようかなって思ったんですけど、めちゃくちゃ気に入ってるので紹介させていただきます私はサウナに行く時に使ってるんですけど、ちょっとお風呂行ったりとか、プール行ったりとかっていう時にも使えると思うので、よかったらぜひチェックしていただきたいんですけど、これ外側がビニールのクリアバッグで中がメッシュのバッグになってるんですね。で、これ合体させてこのクリアバッグの穴から通せば合体させても使えるので、全部で3つの使い方ができるっていうスパバッグです。で他にもサウナ行き始めてスパバッグっていっぱい売ってるじゃないですか。試してみたんですけど、どっちかの素材だけのものが圧倒的に多いんですよね。こうメッシュバッグだけのタイプのものだと水はけはいいんですけど、そのままカバンの中入れたりするといろいろとカバンの中ビチャビチャになっちゃうので使いづらいし、クリアバッグだけの素材のものだともちろん水漏れはしないんですけど、水はけ悪いのでこうシャワーとかしてる時にこの中がもう本当に大洪水みたいになってしまって使いづらいみたいな感じだったりするので、この2つ分けられてさらにドッキングもできるっていうのが本当にありがたいことなんですよ。こうお風呂に入る時は私はここにこうシャンプーとかリンスとか、あとタオルとかこうお水とかいろんなものを入れて持っていくんですよ。で帰る時はこのメッシュバッグをそのまんまこのクリアバッグの中に入れて持って帰れば、その多少濡れてたとしてもこうカバンの中を濡らさないっ
っていうのがすごく使いやすくって気に入ってます。なんか伝わりづらいかもしれないですけど、ちょっとサウナアイテムもまたご紹介したいなって思うんですけど、あんまり需要もないかもなと思って悩んでるんですけど、実はダイソーで同じようなアイテムを200円で買ったんですけど、すぐにメッシュの方が取っ手が取れてしまって使いすぎだったのか、これ Amazon で買い足したんですよ。はい、これ本当に気に入ってるので、よかったらチェックしてみてください。便利です。はい、続いてがこちらです。ちょっと美容系のアイテムになります。こちらがイプサの The Time R Day Essence Stick 3190円で購入をしました。これは美容液がたっぷり詰まっているスティックなんですよ。こんな感じでなってます。はい、でこれどうやって使うかっていうと、そのお化粧直しの時に肌に水分を与えてくれるっていうスティックになってます。こう水のスティックって言われてるぐらい肌にいい成分がたくさん入っているスティックらしくて、これから結構乾燥する季節だと思うので、そういう時にも使いやすいかなと思ってちょっとご紹介しようと思いました。なのでもうお仕事の時とかにちょっとお化粧直しする時あるじゃないですか。お化粧直しする前にこれをちょっと目元とか口元とか乾燥が気になるところにポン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 ってこう叩いてあげるというか、上げて、でちょっと手で私はトントントンって押さえるような感じです。で押さえた後にいつも自分が使ってるパウダーとかでトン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 って上から直してあげると、すごく肌が綺麗に、お化粧直しすることができます。これからの季節、特にエアコンとかつき出すと本当に肌乾燥すると思うので、そういうお悩みをお持ちの皆様にはすごくおすすめです。最後が念願のドラム式の洗濯乾燥機を我が家にとうとうついに導入いたしましたでちょっと買ってよかったもので紹介はしてるんですけど、実はこれ買ってないんですよ、私。でこれはクラスっていう家具とか家電のレンタルサイトがあるんですけど、そのサイトでこれレンタルで今使っています。なので月額で今1万4000円ぐらいかなをお支払いして、今8月9月と使っています。で前の家の時ももう散々乾燥機がついてる洗濯機が欲しいっていっぱい皆さんに言ってたと思うんですけど、なんかこのドラム式の、乾燥機付きの洗濯機って本当にいいのかなとか、なんか本当に乾くのかなっていう、なんかちょっと古い考えの疑いみたいなのがあって、でずっと躊躇してたんですよね、購入するのに。なんか調べれば調べるほど値段が10万円ぐらいのものからおすすめされてるのを見たら30万ぐらいのものとかまであったりして、これは何が違うんだろうとかってより分からなくなってしまったっていうのがあって、悩みに悩んで、じゃあまずはレンタルして使ってみてから決めようっていうふうに思いました。でこれをクラスさんの方でレンタルしているという状況です。で、使ってみてこれ本当に本当に当たり前のことだと思うんですけど、やっぱりとにかく洗濯を干す手間がなくなったのですごく時短になったっていうのもありますし、もう一つはやっぱりタオルが本当にびっくりするぐらいふわふわに仕上がるっていうことですね。これ私時短よりも嬉しいかもと思って、やっぱりお日様に干したりするとちょっとカピカピしてきちゃったりするところが本当にタオルふわふわ状態で毎日使えるので、それがすごく自分の幸福度を高めてるなと思ってて、なんか時短以上にタオルふわふわ効果の方が嬉しいかもしれないなって思ってます。ということで、これは多分今 Amazon で見たらすでに取り扱いがない状態になってたので売ってはいないみたいなんですけど、ちょっと新しくちゃんと購入をして使いたいなというふうに思って今いろいろ見ているところです。とりあえず今はレンタルで使ってるんですけど、ちょっと使ってみたいけど悩んでるなって私と同じような境遇の方がいらっしゃれば、まずレンタルからしていただくのもおすすめかなと思って最後にご紹介させていただきました。はい、ということでちょっとどれも愛が強くて長く喋りすぎてしまって本当に最後まで見てくださってありがとうございました。また概要欄にリンク貼っているので気になったものがあれば見てみてください。ちょっと買ってよかったもの、最近3ヶ月とか2ヶ月単位になってるんですけど、はい、またちょこちょこご紹介していきたいなと思ってます。またサウナグッズもね、ちょっともうどうしても紹介したくて見たいって人少ないかなとは思ってるんですけど、こだわり抜いてるので紹介したいなと思ってたりするので、また動画が上がるかもしれないです。ということで最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Tell you